今日は Amazon で購入した建設車両セットを紹介するよ。この付属の道具で開けていくよ。たくさんの車両が入っているよ。最初に紹介するのはダンプカー。荷物を一度にたくさん運ぶことができるよ。次はトレーラー。後ろには大きな荷台があって、重機や車両を乗せることができるよ。次はクレーン車。大きな荷物を吊り上げたりするよ。次はロードローラー。先端に大きなローラーがついていて、道路を平らにするよ。次はブルドーザー。整地をしたり、一度にたくさんの瓦礫を運んだりすることができるよ。この車両は先端の部分を変えることで他の工事車両にもなるよ。たくさんの車両が入っていたね。次回はこの車両で遊んでいくよ。